これから話すことは何よりも大事なこと。お前の目標が何であれ、ね、可愛い子と付き合いたい、お金を稼ぎたい、かっこいい体を作りたい、お泣きにしたい、でも何でもいいよ。その目標を達成する上で何よりも大事なことを今から話す。今お前が持ってる目標、じゃあそこまで高い目標じゃなくても、お泣きにもライフスタイル化したい、5キロ痩せたい、ニキビを直したい、コミュ力をつけたい、自信持って喋れるようになりたい、これらのことはそもそもの時点でそれが自分にはできることなんだって思い込まない限りは一生できるようにならない。でよく太っててリバウンドする人、そういうことなんだよ。で太ってて痩せる方法を調べて、で痩せるための行動を取っていく。よっしゃ2キロ痩せた、3キロ痩せた、5キロ痩せた、でも1ヶ月後そいつに話を聞いてみるとリバウンドしちゃったんだよねっていう。これはなんでかっていうと、この大事なマインドっていう部分を変えれてないからなんだよ。潜在意識を変えれてないからなんだよ。この潜在意識が、自分はデブだ、自分に痩せることは無理だ、こうなってると、じゃどんなに痩せる方法があって痩せる努力があっても戻っちゃうんだよ。こっちに輪ゴムみたいなもんなんだよ。いい？でこっちがなりたい自分だとして、こっちが自分のマインドだとする。なりたい自分に向けて行動を取ったり、いろいろやることやっていくけど、ここのマインドがここにいる限りは、この輪ゴムはいずれはち切れそうになってパチンって戻るんだよ、こっちに。いい？コミュ障もそうだし、何においてもそう。変えたい自分がいたとして、お前が変わるには何をするかとか何をやるかよりも、まずはこっちを変えなきゃ一生変わることはできない。なんでかっていうと、伸ばして伸ばして伸ばしてはち切れるから。じゃあどうしたらいいかっつったら、ここをこっちに持っていかなきゃいけないんだよ。自分のマインドがこっち側によれば、ゴムははち切れないでしょ。それが自分になるんだよ。で、脳は現実と想像の区別がつかないんだよ。だからいくらそれが想像であろうと、お前が思い込んだことだったら、脳にとってはそれは現実なんだよ。夢見てるとき、現実じゃないでしょ。けど脳はそれを本当だと思い込んで、夢を見てることに気づかないでしょ、夢見てるときって。で、その夢の通りに体は反応するんだよ。汗をかいたり、呼吸が荒くなったり。現実世界と想像の世界、この区別は本当につかない、脳は。じゃあだよ、自分には価値がある、自分は価値がある人間だって本当に思い込めたら、お前はどういう振る舞いをするようになる。外歩いてて自分は価値がある人間と本気で思い込めたら、どういう風に歩く、どういう風に人と接する、自信があって堂々とした振る舞い取るようになるでしょ。で、自信があって堂々とした振る舞いが取れるようになったらどうなる、周りの世界からもそういう風に見られるんだよ。この人は自信があって堂々としてる人だって。逆を考えて、自分には価値がない、自分は雑魚だ、それを本気で思い込んだらどうなる。外歩いてみて、堂々と歩けるか、自信のある振る舞いできるか、人の目見て話せるか。自分には価値がないって本気で思い込んでるやつ、自分には自信がないって本気で思い込んでるやつ、そいつはその思い込みに応じた行動と振る舞いをするんだよ。で、大事なポイントは、もう実際に手に入れてる自分を想像すること。それまでのプロセスはどうでもいいから、とりあえずそのエンドゴール、そこだけ想像しよう。これスポーツ選手が特にやってることだと思うけど、もう想像するわけよ。マジで、どの成功してる人も、どのスポーツ選手も同じことやってると思う。その、エンドゴール、目標地点、そこを実際に手に入れてる自分を、本気で想像してる。何百回もそれを繰り返して妄想してる。そうすると、それを得れるような自分が取る行動を勝手に体が行うから。だからみんな自信あるんだよ、成功してる人って。だから、ビッグマウスだったりするんだよ。まあもちろん、そう本気で思えるようになるためには、それなりのアクションと、そういう練習が必要だけどね。まあ、この動画で、その、結局はマインドなんだってこと。何をどうするかよりも、結局は、このマインドを変えられない限りは、輪ゴムのように引き伸ばしたら元に戻ってしまうってこと。だからこのマインドを、そのなりたい自分が持ってるような言い聞かせ、思い込みに寄せていかなきゃいけない。こっちに持っていかなきゃいけない。これが、何よりも何よりも、何よりも、大事なこと。自分には無理って言った瞬間、それは無理になる。けど、本気でそれができるって思えば、それに応じた行動を、お前の体は取っていくよってこと。そういう風に、俺らの体は作られてるんだよってこと。マジで何回も見直せ。これさえ頭に叩き込めれば、お前は欲しいもの、すべて手に入れてくる。